寒さ対策というと、こちらのエマージェンシーシートというようなものを持っている方とても多くいらっしゃるんですけれども、今までの人生で使ったことがないものであれば災害時失敗する可能性があります。これはとてもいい製品なんですが、失敗しないためのちょっと情報をお伝えしたいと思います。お洋服が水に濡れてる状態でこれを巻いても気化熱で体温が下がっていくので、これはこれ自体が暖かい素材ではなく、熱源である皆さんの体温を放射、まあ、反射させて暖かくなる素材なので、熱源の体温が下がっている状態で巻いてもあまり暖かくなりません。ですのでこれを着るのは濡れてない状態で着てください。濡れてたら着替えてください。今回 3.11 を忘れない作業チームに参加させていただきました。防災学習ではアウトドア用品が災害時に役立つということを学ぶことができました。オンライン上ではありましたが、たくさんの皆さんと一緒にリアクションが取れてとても嬉しかったです。東日本大震災から12年、未だ避難されている方がいらしたり、福島第一原子力発電所においては廃炉、汚染水、処理水問題があり、復興は道半ばです。これからも被災地に心を寄せながら共に過ごす未来を考えていきたいです。